いいか、逃げるなよ。背を向ければ切る。目が覚めたなら覚めたで、さっさと起きてくれないかな。君、自分の立場分かってる？ここに居候してる身分なんだから、せめて起床時間くらい守ってよ。おっしゃる通り。
起きた掃除です。まだ脳みそが眠ってるの？僕だって暇じゃないんだよ。いい加減にしてくれないかな。今日の炊事当番って君だよね。君が布団から出てこないようだと朝ごはんの準備は間に合わない。そしたら温厚な僕はともかくとして、心の狭い人たちが怒り狂うだろうね。おはよう。君って意外と寝起き悪いんだね。別に反省しなくていいよ。君のせいで僕が手間取ったのはもう変わらないことなんだし。君はただでさえ厄介者なんだから、少しくらい役に立ってくれないと。邪魔にしかならないようだったら豚所に置いてあげる意味がないよ。僕は勝手場に行ってるから、さっさと準備してきてよ。雪村、大声を出すな。大使の中には夜遅くまで巡察に当たっていた者もいる。せめて起床時間になるまでは彼らを寝かせておいてやりたい。謝る必要はないだろう。今度は気をつけてほしいと思うが、迷惑をかけられた覚えなどない。どうやら誤解しているようだな。あんたの行動には何の影響力もない。あんたが手伝わなければ俺たちは朝食を作れないとでも思っているのか。日常の炊事は大使が行う。俺たちがあんたに期待するのは行動さん探しへの助力だけだ。雑用もできない居候なら新選組のために殺すしかないとでも言われたのか。掃除、嘘を教えるな。雪村行動を見つける必要がある以上、寝坊した程度では殺せんだろう。まあそうなんだけどさ、寝坊くらいで殺していいんなら僕だってとっくに切ってるし。でもどうせ居候してるなら僕たちの役に立ってくれた方がここに置く意味があるかなって。余計な気は回さなくていい。それともう少し火を強くしてくれ。はい。雪村は汁物を仕上げてくれ。味噌の場所は知っているな。
よし、これで朝食は完成だ。あんたは盛り付け終わった膳から広間の方へ運んでいってくれ。熱っ！味噌汁熱っ！危ないところだったな。驚かせちまったか？自分の足で立てそうか。この体勢を続けるのは結構しんどそうなんだな。こら、慌てるな。おひたしなら無事だぜ。けど味噌汁はダメだな。ほとんど俺にかかっちまったし、残りは床にこぼれちまった。仕方ねえよ、気にするなって。ちょうど目の前に降ってきたんだ。受け止めねえ方がおかしいだろ。次から気をつけてくれりゃそれでいいさ。廊下を歩くときはもうよそ見するんじゃねえぞ。いや、なんで説教してんだ。こいつは別に悪くねえって。今のは俺が急に出てきたせいでぶつかっちまったわけだからな。いい子だな。よし、今日はその謙虚さに免じて俺が廊下の掃除しといてやる。そんな驚くことねえだろ。味噌汁臭くなる前に井戸行って水浴びしなきゃなんねえしな。そのついでに雑巾洗うくらい、まさに朝飯前ってやつだろ。遠慮してんじゃねえって。お前、炊事当番だろ。こんなとこで油売ってないで食事の準備してろよ。なあ、それとお前が運んでる膳、俺のとこに置いといてくれ。落ちたわけじゃねえけど、盛り付けはぐちゃぐちゃだろ。俺が責任持って食っとくから。そう、怯えんなよ。俺たちだって鬼じゃねえんだ。お前がおとなしくしてる限り手荒な真似はしねえからよ。男状態で居心地悪いだろうが、可愛い女の子が豚書に来たってみんな内心じゃ喜んでんだぜ。それは新八と平助だけだろ。自分を抜かしてんじゃねえよ。佐野だって女の子に甘いだろ。おはようございます、雪村君。今日も朝からご苦労様でした。
あくまでも君の立場は私たち新選組の客人です。なのに大使と同じ雑務まであれこれ任せてしまっています。人手不足の現状とはいえ本当に申し訳ありません。ありがとうございます、雪村君。そう言ってもらえると助かりますよ。こんな時は言葉だけでなく行動で感謝を示したいものですが、私はお膳運びすら手伝えません。総長、それも名ばかりの響きです。刀を持つことすらできない私が新選組にいる意味など。おはよう、二人とも。朝食の時間だっていうのに、他のみんなはどうしたんだい？皆さんも井上さんとご一緒に日課の朝稽古をしていたのでは？私は道場から縁遠い身ですし、欠席者の有無までは存じませんが。東堂君は不参加だったよ。彼は昨晩の巡察当番だったから。長倉君と原田君は随分前に稽古を切り上げて母屋に戻ったはずなんだが。そうだな。お、飯は準備万端だな。さっさと食っちまおうぜ。廊下の後始末は終わったから心配すんなよ。雪村君、申し訳ないんだが平助の様子を見てきてくれんか。ああ、ついでに土方君の部屋も確認してもらえますか。彼は昨日も随分遅くまで雑務に追われていたようですから。